練習中に起きたあの激突事故から羽生結弦選手が初めて公の場で口を開きました。会見の冒頭で抱負述べる前に、えっとまず中国界での怪我について皆さんにご心配をおかけしたことを深くお詫び申し上げます。えー、怪我については現地でしっかりと診断を受けた上で。 出場したので、そこに関しては皆さんあのあまり深刻に心配なさらぬようによろしくお願いいたします。まあ万全な調子ではないためにレベルを少し落とす構成にしています。ただ僕自身一生懸命頑張って滑りたいと思っています。昨日意気込みを語った羽生さん。十五回終わってから。えー まあ、安静のの期間が多かったので構成を変えた上でで、あのー、ホームだとか曲での自分のジャンプのタイミングが変わったりだとかそういうものがあったのでそれを意識的に、えー、自分のジャンプに近づけることを意識して練習ししてきました、まあ、普通だったら多分危険するような大きな怪我をしてしまっていたので、まあ、その中でも。 まあ、皆さんが本当に心配してくれてたんですけれども、その中でもしっかりと診断をしていただいて、でその中で滑らせていただいたというか、自分のファイナルに行きたいという意思を尊重して滑らせていただけたので、その時の演技をまず無駄にしたくないなっていう思いがまずありました、まあ、安静にしている頃まあ痛くて寝れなかったりだとか、実際に歩くのも大変だった時期もありましたけれども。 ただ、やっと足の痛みが徐々に落ち着いてきて氷に登ったときは少しやめるという考えもありましたただ、その徐々に徐々にやっていくにあたってちょっとずつ感覚も戻ってきましたしあの、まあ、最終的にはここの現地で昨日滑ってみて、まあ、ほぼ感覚的には。 まああの普通の状態に近いかなという判断をしたのでまあコーチとあとはあの連盟のドクターと話してえ出場するというふうに決めましたまあ実際に万全な調子ではないですしまあ体力の方もまもしっかりと落ちてしまっているので <laughs> あのまあ構成を下げてまで出るかって言われたらまあ ね、それは皆さんに申し訳ないなというふうに本当に思ってるんですけれども、自分自身やっぱりファイナル出たいという思いがすごく強いので、しっかりこの大会で自分ができる、今,今の自分ができる最高の演技を、まずここでしたいなというふうに思ってますスポーツっていうのは、まあ、自分の限界に、自分たちの限界に挑んでいるわけで、まあ、ある意味では、死と隣り合わせというか。 はっきり言って僕がこの間衝突した事故というのはまあ自分自身でも思いましたけれども本当に1秒も満たないぐらいの前後の時間の差があったとしたらもう本当に確実に僕はいなくなってたかもしれないですし僕たちが振り向いた瞬間にぶつかっていたのでなんとか僕たちは顔をそらすことができたし。 アメリカのドクターがすぐに僕の方に駆け寄ってくれて、ノンシートの危険はないということをブライアンも理解してで、また僕も理解して、もちろんそれにはリスクはあったとは思うんですけれども、僕らはそのドクターに見てもらったので、そのドクターを信じたい、もちろんリスクはあったと思います。もちろんこここに今いること自体が 奇跡に近いい状態だと思いますただ僕はあのリンクで中国杯でもちろんたくさんの方々があれは無謀だったとあれは危険すぎたとセカンドインパクトの恐れがあったからあれはやめるべきだったとコーチを批判したり連盟の方々を批判したりすることもあると思うんですけれども僕はあの時に僕の意思を尊重してくれたブライアンと連盟にとても感謝しているし本当に。 中国杯で滑れて、また今、ここにいることができる、本当に自分の体に感謝したいなと思ってます。頭部の傷に関しては、接触したときにかすって、擦り傷のような傷があって、そこが少し出血していた、顎に関しては、えー、ぶつかった後に足を抜かれていたので、そのままお腹から顎にかけて、氷に強打した。 腹部の、えっと、診断に関しても、大きく氷に打ちつけていたとまに、えっとまあ、息できないほど、苦しくなるほど大きく打ちつけたのが、少し、あの少しというか、筋肉にダメージが残っていますハン・ヤン選手のあのスピードの中で、膝が自分の太ももの筋肉の部分に重い 思い切り当たってそのために、まあ、打撲といったらちょっと軽い印象になってしまうかもしれないですけれども筋肉の打撲本当に歩くのもつらいような状態でしたまた今日今日昨日の練習に関してはあの左太ももに関して、まあ、少しの違和感はありますけれども滑れると。 自分とととドクターーーまたトレーナーの先生と判断して決めました、たそんな思いからなのか、会見では時折笑顔を見せ、出場選手たちとおどける場面も昨日、NHK 杯に出場する日本人選手とともにカメラの前に現れた羽生結弦選手、その表情には事故を忘れさせるような笑みがこぼれていました。 彼はこの20日間、何を考え、どんな気持ちでこの日を迎えたのでしょうか。